バカにしたお前。お金取ってくんないじゃないですか。ほれお金取ってくんないじゃないですか。なんなんだその台だ。なんでお金取ってくんないんですか。お前が落としたんだろ、マジで。だからなんで取ってくんないんですか。そういう態度なんだよ。取ってもらうって態度ねえだろ。お願いしたじゃないですか、ずっと。お願いする態度か。お願いします、本当に。おい、お金飛んじゃったんですよ。もっとじゃねえか、大したよ。あの俺せ止めてんだぞ。おい、お願いします、取ってください。何なんだその台だってね。取ってくださいよ、本当に。取ってもらうって大事じゃねえだろ。すいません、取ってください、本当に。取ってろ、マジで。お金も飛んじ、うるせえ。なんで聞いてくれないですか。なんで聞いてくれないですか。聞くよ。なんで聞いてくれないですか。その態度は何なんだ。4万円もあの財布から出てたんですよ。お前高くついちゃってるぞ、これ。止めてんだろ、お前。止めてるんですよ、皆さん迷惑かかってる。だからそれしょうがないじゃないですか。お金落ちちゃったんですか。この人、女系の人迷惑かかってんだよ。取ってくれなかったじゃないですか。取るよ。何なんだその態度。取ってもらおうっていう態度じゃねえだろ、マジで。なんでですか。僕すごいお願いしてたじゃないですか。お願いする態度じゃねえだろ。お願いしてたじゃないですか。すいませんでした。お願いします。いい加減にしろ。なんで取ってくれないんですか、ずっと5分以上も。誰がまず落としたら悪いんだよ。誰がまず悪い。そのあ、誰がまず悪いよ。だから押されたんですよ。はい、言ってみろ。押されたんですよ。人のせいにすんな。押されたんですよ。人のせいにすんな。まず誰が落としたの。押されたんですよ。あ、映像で見るからよ。全部映ってるから。電車内で押されたんですよ。電車内で。いいよ。あとで見るから。とりあえず交番行くからな。待っとけ。なんで交番行くんですか。なんでだよ。よく考えてみろ。電車止まってんだよ。取ってくれないからじゃないですか。取ってくれないからじゃないですか。そういう態度なんとかせえよ。なんで僕交番行かないといけないんですか。当たり前だろ、電車止めてんだよ。山の線止めてんだよ。取ってくんないじゃないですか、ずっと。取るために来たんですよ。だ、来て、帰ってたじゃないですか。待ってろ。今来たんですよ。いいから。今日帰れねえからな。悪いけど、警察行くから今日帰れねえ。事情聴取投げるから。なんでですか。なんでじゃねえよ。待って、どっか行ったじゃないですか。お金飛んじゃったんですよ。いいから、待って、俺取ってやるから。なんですか。ゆっくりやろうぜ。意味が分かんない。その態度まず直す。だから。あ、そういう態度直す。意味が分かんない。ゆっくりやろう。